はい、皆さんこんにちは、ちでございます。88の原宿二田区やっていきたいと思います。いや、今回が取りだめのラストになると思うんですが、決め手にかけますね。ババってね、動いたんですけども、そこから止まったね。どっち行った方がいいのかな。まあちょっと若干話が動いてるんで、自殺なさったとか、めぐみさん、あ、でもこの人めぐみさん知ってるんですよね。あ、でもそっか、アフロス知らないんだ。ドルチ知らないよね。ピンクアリス、あ、いとこがやっていたと、アフロス。それが、あ、どんな場所か、ないしょと。ダメだな。ダメだね。あ、そうだ。あとあれだわ。あ、しまった。他のブロックで思い出したんですけど、挨拶しましょう。で、見せるで、シャツの袖この人言ってたでしょ。江藤湾の製品ですね。確か神宮前6丁目に店があります。なので、ちょっと行ってみましょう。その前に角谷病院も行ってみましょうね。せっかくなので。挨拶しましょう。他の人、新一郎くんね。あ、新一郎くんじゃない。こっちね。研究のテーマがねと。で、神月さん。で、あ、誰だね。一応、香織さん。あの後、看護婦に聞いてみたら、遠野香織くんも駅の近くの喫茶店に勤めていると言っていたな。その店の名はわからんそうだがと。これはまあでも違いそうなんですよね。気づいたことはないわね。あ、怖くなったんじゃないか、看護婦の仕事がね。香織くんは看護婦の仕事が怖くなったんじゃないのかなと。ピンクアリスじゃない、アフロス。知らないか、君原さんの外出ね。何かを見せる。あ、これ見せてもしゃあないな。で、6丁目だね。6丁目だね。ここに江戸湾っていうのがあるんですけど、ここには出てこないんで、あ、毛利君の部屋先行こう。はい、部屋を見渡しましょう。キッチン、玄関と。で、何かを調べましょう。オーディオラック。で、コンパクトディスク、レコード、カセット、テープ、その他をねと。で、キッチンの戸棚、鍋とフライパン、その他を調べる物入れ、雑誌、束ねた新聞、下着とシャツ類、ワイシャツ、その他を調べる、机、上、引き出し、メモ、これ見たね。写真 A、で、靴箱、はい、ないか、流し台、はい、ゴミ箱、鍋と薬缶、その他を、あー、ないねー。あー、じゃあ聞き込み行きましょうか。あー、これ6丁目だね。さあ、一軒一軒回っていきましょう。はい、よいしょ。はい、ここね。ファーストキッチン知りません。江戸湾かなんか言ってましたね。はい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 。ああ、大使館入っちゃった。8年前に元看護婦だった娘が働いていなかったかと。あ、心当たりませんねですね。さあ、殺された人のことは知りませんと。どこ、これは。ああ、刈谷不動産か。出ていきましょう。ねえ、聞き込み続けましょう。で、ちょっとこっち行きますね。
8年前にここに勤めていた人ですか？さあ、私は最近勤め始めたものでも昔のことはわからないです。マスター今日はいませんしと。おお、マスター今日はいませんしか。あ、原宿盆地だこれ。これどこ？ああ、はあ、挨拶してちょっとなんかわかんない。ピンクアリス、あ、ピンクアリスは聞いたね。うん、ドルチェ、マンションメーカーでしょ。思ってたん、なかなかいいセンスの服を作るんで知ってますよ。うちの仕事をしてもらおうと思っていたんですが、はあ、アフロスね、場所わかんないと。辞める。一応二人のこと聞いてみましょうか。安住さん、同業で彼女が何か。萩森さん、モダンゴのイー君が詳しいことを知っていると。めぐみさん、イー君に就職を世話を頼まれた子ですなと。ピンクアリスに紹介しました。ダメだね。はい、聞き込み続けましょう。じゃあこっちか。グレースね。この間の刑事さんと経営者が変わったんで分かんないんじゃないのかなと。こっちか、次は。殺されてたことは分かりませんと。小泉マンション。産むとき？私も、あ、君原さんは一時大変でしたねと。君原委員についてですか？あそこは8年ほど前に医療ミスをしたと。これ君原委員だね。いや、結構です。話を終えましょう。続きましょうね。君原委員さんですかと。これも、よく夜になると、君原さんが外出していました。朝帰ってくることもありまして、近所の方も。これがね、多分、アフロスと関係あると思うんですけどね。ワイシャツの袖、あ、ワイシャツの袖の、あ、エトワン来ました。ワイシャツの袖のことですか？これは当社で作ったオーダー品です。注文した人ですか？今調べてみます。モダーモ社のゴーダ様ですね。お、来た。ゴーダ十三さんです。お、おー、これ。これは大きいんじゃないのかな。どこだっけ、5丁目だっけ、モダーム。あ、違うわ。ごめんなさい。モダーム社に行ってみましょう。あー、出ましたよ。挨拶しましょうね。話を終えて、社長室行きましょう。まだしら、まだ足らないかな。挨拶しましょうね。見せる。シャツの袖。何？これがわしのものだと言ったやつがいるって。古くなって捨てたわしのアイシャツを犯人が拾ってわしの犯行に見せるために犯行現場に捨てたんだ。わしは犯人じゃない。ということはもうこれで警察行きましょうか。あ、警察ってあの私のところ。あー、まあでもこれもうだいぶ、これは来ましたね。もう一度シャツの袖。事件のこと聞いてみましょうか。アフロスの場所、名前を知らないのにと。これで取り調べできるんじゃないかな。ほんなら戻りましょう。他のブロックラフォーレ行って、もうこれちょっと分室頼ますよ課長。課長頼むよ。もうここまでやったらいけんじゃない。一応聞いてみましょうか話ね。見たれはドルチの2人がと。アフロスにいたらしいのなら、ダメだね。もうこの岩倉刑事はもう言うこと変わんないんだろうね。あと鑑識行ってみようか。品物調査はないね。結果、ガラス細工。あ、今調べてるの。毛利さんの封筒。便箋が入っており、こう書いてみたら、私は妹、毛利恵と遠野香織の変死の原因を追い求め、ついにその真相を見つけたある組織で、恵や重田十三の愛人となり、これがアフロスですね。
その男の子供を身ごもった。しかしゴーダの秘密を何かで知ってしまった恵みは手術にかこつけて殺された。トウノカールはその手術の手伝いをし、手術の秘密を知っていたので殺された。てかちょっと予後不良っていう気がしますけどね。中絶、あでも中絶はしなかったんだ。そうだ、身ごもってた、妊娠中だったんだ。私はこれからモダム社のゴーダと対決しに行く。ゴーダを調べてほしいと。めぐみさんの日記、日記、あ読めるわ。日記の中身で事件に関係あるのは妊娠に関するところだけです。4月10日アフロス付きの医者に健康診断された。嫌な気分。4月21日また検診があって妊娠していると言われた。相手の人は子供を欲しがっているからぜひ産んでください。お礼として1000万円を差し上げるからと言われた。1000万あれば会社を作れるかも。6月13日急に子供を下ろすと言われた。子供は順調で問題はないのになぜと。相手のゴーダという人は子供を欲しがっているという、なぜ産んではいけないのだろう。関係ありそうなのはこれくらいで。おお、ガラス細工は、あ調べてんのか。おお、なら、あいやいや違う違う、被害者のこと、あ関係ないね。はい、いやもうこれで取り調べできなかったら辛いんだけど、課長頼ますよ。もうアリバイ聞かなくてもいいか。待てよ、アリバイ1でゴーダさんはもうちょっと待ってくれじゃあね許可取りましょう。あ家宅捜査か。あらら、まだこれだけか。許可を取る、重要参考人増えないいやもう頼んますわ。あーちょっとセーブしておこう。まだできないのこれちょっといい加減にしないよ。いやもうゴーダさんもう真っ黒だろう。かかりつけの医者っていうのも出てこなかったし、街に出る。これでダメなの？もう一回モダム行く？あ、モダムじゃないよ、ここ。君原院に行ってみましょうか。あ、いや、ちょっと待って。あ、ごめんなさい。分室行って、鑑識課で結果で白い布切りはじゃないか、もうシャツの袖だね。この白い布は木綿でワイシャツかブラウスの一部と思われます。付着していたのは人の血液で、血液型は O 型です。被害者の血とは別のものです。犯人のものかもしれません。あこれしか出ないか。しおりの方はまだ調べてんのかおー、これでまだできないの。もうそうなったらそう当たりするしかないな。地味地味だけどね。モダーム、モダーム、モダーム、モダーム。ああ、いや、ここじゃなくて4丁目か、モダームは。もう一回モダーム。ああ、1丁目にあるって言うんだけど、わかんないんだよね。まあ怪しいところだから普通に聞き込みしてもわかんないか。捜索してみる。応接、これ現場だからね、犯行現場だからね。なんか決定的なものは出てこないか。新しい発見はなかったと。じゃ社長に行きましょう。社長室に行って、いやまあどうせダメだから貴子さん先呼ぼうか。
タカコさんに挨拶して、見せるで袖。見覚えないっていうの？はい、挨拶しましょう。一応他の人聞いてみましょうか。変わんないね。人間ドックでお世話になってる。変わんないね。知らないですな。それはありえないんですよ。アフロス。これは怪しいんだけどね。これね。で、これで袖なんですよ。これがわしのものだと言ったやつがいるってと、古くなって捨てたわしのワイシャツを犯人がやるとわしの犯行に見せるためにと。そんな無茶なと。さあ、めぐみという女性は知らないし、わしに、これが嘘なんですよね。これによると、わしがめぐみという人の子の父親ということになるが、わしには覚えがない。それにわしの子供が生まれたのは次の年の5月だと。1年近く前ならわしが一番子供を欲しがっていた頃だ。あ、でも中絶するようにってなったんですよね。わしの子供を始末するなど言うはずがない。わしではない、そのめぐみの相手は別の子だという人だろうと。困った。困りましたね。困ったな。これもう来週、来週とか明日からね、総当たりになるね。もう潰せる場所が分かんない。総当たりをするか。というわけで、非常に残念ですが、この辺で終わっておきたいと思います。悔しいな。もう、ゴーダさん、もう、固まったと思うんだけどね。あ、ちょっと待ってね。じゃあね、ちょっと一箇所だけね、モダンモビルね、捜索するで、駐車場捜索してみましょうか。焼却炉。乗用車まずね、ライトバン、右隅、左隅、駐車場の奥、手前、焼却炉。ああ、もう発見できないか。ここにシャツが残ってるかなと思ったんですけど、何かを調べる。焼けた丸の子、脅迫所、やめる、捜索を終える。これ社長室調べたら出てこないかい？机、引き出し、机の下、ロッカー、本棚、本、ああもう出てこないなこれ。絨毯、やめる。残りの袖の、シャツの袖の残りの部分が出てきたらいいんだよね。捜索する。警備室捜索する。食器、こんなとこないわね。万が一ここで出てきた場合に、これ万が一出てきたらちょっとね、ゲームとしてまずい気がするもんね。何かを見せる。シャツの袖、ワイシャツの袖のようですね。それ以上は分かりません。めぐみさんの日記、さあ知りませんねと。
はい、というわけでもう来週からは総当たりちょっとしちゃいますんで、ただあれですね、来週じゃない、ごめんなさい、明日からね総当たりになっちゃいますんで、ただあれだね、なるべく早くするような感じにしたいですね。なので、もうあれ読まずにね、コメント変わらなければ読まずにパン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 って飛ばすような感じで総当たりしていきましょうか。というわけで、いやーもう今回で誰、もうゴーダさんちょっと尻尾出すかな思ったんですけど無理ですね。というわけで非常に残念ですが終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。